今日の台所錦市場でお買い物、プロのおすすめ。今回は、私も大好きな、日本酒がいっぱい並んでいる角木さんに伺いました。さあ早速店内に入ってお話を伺います。こんにちは。こんにちは。お話を伺いますのは、ご主人の藤井輝夫さんです。よろしくお願いします。こんにちは。いつもありがとうございます。はい、毎日寒い日が続いていますが、はい、やっぱりこういう寒い冬っていうのはお酒は美味しいんでしょうか。そうですよね。やっぱり日本酒の季節、冬、今しか飲めない、今でしたら絞りたての時期なので、はい、絞りたてのそのフレッシュなお酒を楽しむ時期ですね今日。ああそうですか、はいはい、季節によってこう楽しみ方がやっぱり日本酒は違うということですね。そうですね。お食事、お料理も季節によって旬があるように、やはりお酒にも旬があると思ってますので、今はやはり絞りたての旬ですね。あ、はい、そうですか、はい、藤井さんはちなみにこうどんな飲み方がお好きなんでしょうか。普段は熱燗が多いです。お、はい、でも今の時期絞りたてのお酒っていうのは燗をするよりそのまま冷やして飲む方が美味しいので、最近はやっぱり冷やしていただくことが多いですね。あ、そうですか、はい、はい、そしてそういう美味しいお酒の中でこれは、おすすめしますというものを何か教えていただきたいんですが、どうでしょうか。プロのおすすめ何がありますでしょうか。そうですね、いろいろ並んでますね。こちら冷蔵庫になるわけですよね、はい、生が多いので絞りたてというのはやはり冷蔵庫には今入れてるんですけれども、はい、まあ特定の商品を言うとこれおいおいとお酒屋なので言われちゃうんですけど、僕この松の司がね、はい、僕大好きで。そうですか、はい、でもちろんこれも先ほど、ごめんなさい、先日蔵の方行って試飲してきました。あ、そうなんですか。こちらのラクというこのブランドの絞りたて、はい、これうまかったですね。そうですか、はい、いやこれおいくらなんでしょう。ちょっとこれね3095円ですね。あ、そうですか。ごめんなさい、3045円。はい、はい、やっぱり絞りたてだと冷蔵庫に入れとかないとダメなんですね。そうですよね、早く飲まれるとこの気温なんで大丈夫なんですけど、やはりうちは酒屋なんで厳密に入れてます。生なんでね。はい、そうですか、分かりました、はい、この時期なので備えに気を使うことはないんですけれども、はい、分かりました。はい、それからちょっとお知らせがあります。はい、時間があまりないんですけども、はい、この辺絞りたてっていうのは季節限定なんですけど、こちらは期日限定です。はい、2月4日の立春の日に朝僕が蔵元に行って絞ってきます。そのお酒を2月4日だけ販売するという、季節限定ではなくて期日限定のお酒でございます。わかりました、買いに行きます。どうぞ。はい、ありがとうございました。はい。